気抜いた？まだ。いっか。はい。空気抜きます。鉄パン粉。はい、パンクしたらこうなります。取ってる。OK。はい。このダイハツ純正のタイヤパンク修理応急処置剤をつけていきます。投入かしていきます。まずコアバルブ抜いたんで、次がよく振ってよく振ってって書いてあるけど、どのぐらい振ってとは書いてませんね。このぐらいでいいですかね。よく振って、このキャップだけ取って、これはそのまま、この中の弁はそのまま、で入れる。こいつを入れます。はい、それでそう、それ取る。これを取ってこうですかね。かなり押し込なんかボンドみたいのが入ってってます。これ全部入れたらいいのかな。あ、多分全部はい、あ、かな。はい、全部入れました。で、本当に、バルブコアを戻します。はい、戻しました。で、空気入れると。最近でついてる純正品ですね。こいつは鈴木純正です。はい、エア入れます。エア注入。あれ？
約 2.2 キロ指定のあれですね、空気圧。はい、これキャップ閉めて、10分間の走行もしくは5キロの走行ですね。貼っちゃう？これ貼りません。これも自分で分かると思うんで、やったらやったで80キロ以上は出したらダメですよということですね。このタイヤで、このパンク修理やったタイヤでやっちゃダメ。80キロ以上出したらダメです。で、見えるかな。はい、空気入れたら10分間もしくは5キロのほどの走行後にコンプレッサーに付属している空気圧を耐える。意味が分かりません。入れたよ。とりあえず走行ですかね。走行。